1995年から放送開始され、ジャニーズの名だたるメンバーが主演を演じてきた大人気シリーズドラマ金田一少年の事件簿。この度4月スタートの連続ドラマとして5代目の主演がなにわ男子の道枝駿佑さんに決定しました。そこで今回は歴代の金田一主演メンバーとそれぞれの役の特徴などを紹介します。初代堂本剛、近畿キッズ。金田一少年の事件簿が初めて放送されたのは1995年4月の単発ドラマ学園七不思議殺人事件で、視聴率 16.7% でした。その後7月より連続ドラマとしてスタートし、平均視聴率 23.9% という高視聴率を記録し大ヒットしました。堂本三番では連続ドラマ2シーズン、単発ドラマ2本、映画1本が制作されました。お調子者でひょうひょうとしたつかみどころのないキャラクターが印象的な初代金田一。運動音痴で成績も悪いダメ高校生、しかもエッチでヘタレで怖いものが苦手と難しい役柄ですが、初回放送から約30年の時を経た2022年現在でも堂本さんが演じたはじめは強烈な存在感を放っています。普段はおちゃらけていてお調子者の性格のはじめが、事件の推理となると雰囲気がガラッと変わりかっこよくなるところは過去4代のドラマの中で一番原作に近いと言われています。他にも真壁誠役に佐野瑞希さん、佐紀隆太役に原智弘さんなど、当時人気だったジャニーズジュニアも出演し話題になりました。主題歌は単発シーズン1は堂本剛さんの一人じゃない、シーズン2は近畿キッズ、キスから始まるミステリーです。2代目松本潤、嵐。原作や初代金田一少年の事件簿ではどちらかというと3枚目のキャラクターで描かれていたはじめですが、2代目では大人びたクールな少年に変貌。自分の周りの人物や出来事に常に興味がなさそうな態度を貫いていますが、事件が起こると鋭い推理目を働かせます。実は2代目では不動高校のシーンがなく、制服姿の金田一はじめはほとんどいなかったようです。初代は制服の印象が強かったですが、2代目は制服はほとんど着ていませんでした。そんな2代目金田一はじめを演じたのが松本さん。松本さんがまだ高校生の17歳の頃で、この翌年極戦で大ブレイクすることとなります。2代目キャストでは単発ドラマ1本、2001年7月期放送の連続ドラマ1シーズン、平均視聴率 13.7% でした。ちなみにみゆきも初代と異なり、少し幼く頼りない甘えん坊な感じのキャラクターになっています。また初代の制服はブレザーでしたが、2代目ではなくなんとセーラー服に変更されました。主題歌は嵐の時代です。3代目亀梨和也、カトゥーン。亀梨3番の金田一は2005年9月放送のスペシャルドラマ吸血鬼伝説殺人事件1本のみで視聴率 18.6% でした。連ドラ化はされていないためDVD などもなく、幻の作品となっています。これまでのシリーズとはまたガラッと雰囲気が変わった3代目金田一。ドラマ金田一シリーズきっての異色のキャラクターがこの亀梨さんが演じた金田一はじめ、本作ではじっちゃんにコンプレックスを感じていたり、推理に積極的でなかったりと、過去のドラマシリーズとも原作ともかけ離れた設定になっています。またこれまでミステリー研究会に所属していたみゆきも陸上部に所属の設定となり、スポーティな体育会系女子という異色のキャラクターへ変化。剣持警部もこれまでの男臭く熱いイメージとは異なり、クールなイケオジ風キャラクターとなりました。同じくカトゥーンの中丸雄一さんと田中聖さんも陸上部員役で出演していた今となっては貴重な作品です。主題歌はカトゥーンの月の道です。4代目山田涼介、平成ジャンプ。2014年に13年ぶりに連続ドラマとして放送された4代目金田一少年の事件簿。主演に山田さんを迎え、金田一少年の事件簿ネオとして生まれ変わりました。音楽に初代版ドラマの音楽を手掛けた三宅明さんが担当し、
初代ドラマと同じ旋律の音楽が使われました。さらにカメラワークも初代の演出を意識して作られています。4代目ではミステリー研究部の名キャラクターでマイペースな性格の男子高校生、本来は優秀なのにどこかつかみどころがない金田一はじめを山田さんが好演しました。2013年、香港ガウロン財宝殺人事件、2014年獄門塾殺人事件と単発ドラマが放送され、2014年7月より連続ドラマとして放送がスタートし、平均視聴率 10.5% でした。これまでの金田一は怪奇的で残虐なシーンなども多くかなり怖かったのですが、今作では怖さがマイルドになり、これまで怖すぎて見られなかった人でも安心して見られるようになりました。はじめはひょうきんでマイペースな性格、みゆきは真面目な優等生という設定で、初代に一番近い原点回帰した作品とも言えます。このドラマで使われていた不動高校の制服は初代堂本さんのものと同じデザインの制服が使用されています。今作では同じく平成ジャンプの有岡大貴さんが佐紀隆二役として出演し、主要キャストの4人目として活躍しています。主題歌は香港ガウロン財宝殺人事件では山田涼介さん、ミステリーバージン、獄門塾殺人事件では平成ジャンプのライド、ウィズ、ミー、ネオでは平成ジャンプのウィークエンダーです。道枝さんがジャニーズ事務所に入るきっかけとなった作品が山田さん主演の金田一少年の事件簿、ネオと言われています。道枝さんが演じる金田一はじめが早く見たいですね。また今回も主演が所属するグループが主題歌を歌うとなると、なにわ男子の主題歌も楽しみですね。さらになにわ男子のメンバーも出演する可能性も大ですよね。最後までご視聴ありがとうございます。